こんにちは、マリアキャソリンレゲデロです。彼女は2004年1月、ジョグネチョマレのバタンなブワカマリシュルのサネシドロに住んでいます。彼女は20歳で、彼女のジネツはほの読むことと家事をすることで、彼女はよりも好きです。ここ時代は友達がたくさんいてからのここ。Tunoshin day masyet彼女は一もロンロダーにいたので、両親は彼女を誇りに思ってました。高校時代は友達がたくさんいてからの高校楽しんでました。彼女はいつもロンダーにいたので、両親は彼女を誇りに思ってました。彼女は大学に入ったので、彼の好きなコスとてます。